人食いグマ、赤カブトを倒した伝説の犬、銀の息子ウィードは、母サクラの死をきっかけに仲間となったスミス、GB と共に父のいる奥羽を目指していた。スミスさん、父さんってどんな感じの人なの？そうだな、男から見ても女から見ても惚れ惚れする男だな。へえ、母さんはとっても優しいって言ってたけど。ああ、仲間に対しても時には敵に対してもな。まあ怒ると俺以上に怖いがな。スミスさん、奥羽の楽園に攻めてきた怪物って何者なの？俺からは何とも言えんな。でも父さんが絶対やっつけているよね？もちろんだ。赤兜を倒した総大将だ。今頃は。腹減った。スミスのおやさん、ウィード、飯にしようぜ。なんだジビー、だらしない。人間の手が入っているところは獲物が少ないって母さんが言ってた。もう少し人里を離れた方がいいよ。腹が減りすぎてもう一歩も動けねえよ。近くに川がある。見事だウィード、教えたわしより上手くなったな。さすが総大将の子だ。え、父さんはイワナを取るのが上手かったの？ああ、年老いた仲間や子供たちのためにちょうど今のお前のように取ってくれたもんさ。それに引き換え、ジビーと来たら。こら、こら、こら、苦しい。あ、こら、こら。食べないのか？お前が取ってくれたイワナじゃねえか。俺たちに遠慮することはねえぞ。そうじゃないんだ。僕がイワナの取り方を知っていれば、母さんは。お前まだ。仕方ないだろう。いくら総大将の息子とはいえ、ウィードはまだ母親に甘えたい子供なんだ。だがウィード、奥羽への道はこれからもっと厳しくなる。腹ごしらえはできるうちにしとけ。そんな調子では楽園にたどり着けんぞ。うん。総大将、戻っていてくれよ。面倒くせえことに関わるな。話してよ GB、 助けなきゃ。この泥棒犬。なんだお前かな。覚えてろよ野良犬ども。大丈夫かい？撃たれたところは何ともない？どうやら血は出てないみたいだけど。待てよ。なんてガキだ、礼も言わずに。あのチビには関わるな。
関わると災いが降りかかるぞ。おじさん、あの子を知ってるの？まあな、メルって言ってな、あの山に5、6年前から住み着いているブルーという悪党のパシリをいやいやさせられている。チッ、どこにもいるんだな。メルは奴らが怖くて抜けるに抜けられねえんだ。だがいずれメルは殺される。利用するだけ利用しておいて、最後に奴らは必ず殺す。あんた飼い犬のくせに随分と詳しいんだな。俺はフック、根っからの飼い犬じゃねえ。何か因縁でもあるのか？俺も2年前までは兄貴とあいつのパシリをさせられていた。捨て犬の幼い俺たちにいかにも親切そうに近づいてきて手なずけると、何度もペットフードを取りに行かせやがった。俺はドジって人間に捕まり保健所行きになったが、運よく今の主人に引き取られた。だが兄貴はそのちょっと前、ブルーに逆らったばかりに俺の目の前で殴り殺されたんだ。許せない。このままじゃメルはブルーたちに使われるだけ使われて殺されちゃうよ。僕が助ける。助けるっておめえ、やめとけ坊主。お前が叶う相手じゃねえ。叶う叶わないじゃないよ、誰かがやらなきゃ。お前はな、ブルーの本当の怖さを知らねえからそんなことが言えるんだ。違うよフックさん、僕はメルを助けたいんだ。怖いからって目をつむっていたんじゃ何も解決できないよ。おいウィード、ジビー、お前も行け。え、冗談じゃねえ、誰があんなクソガキのために。口ではそう言ってるが本心ではないだろ。おやっさん、ブルー取ってきたよ。どこなの？遅かったなメル。ははすげえ、こいつやるな。ちゃんと取ってきやがったぜ。ね、やりゃできるんだよ。思ったより簡単なもんだろ。でも人間に追い回された、追い詰められて殺されるかと思ったよ。それでも巻いてきたんだから大したもんだ。また明日も頼むぞ。ああ、新製品だなこれ。ラム肉ベースのワンちゃんも安心ってやつか。お前たちも食え。はい、いただきます。うめえうめえな。ああ、かけらだけでもよだれが止まんねえ。もう嫌だよ。あ、こんなこと僕にはできないよ。ブルーやめろって。メルも反省してるから。メル、ブルーに謝れ。ほら早く。ネット止めるな、このガキぶっ殺してやる。ごめんなさい。何？聞こえねえよボケ。ごめんなさい、何でも言う通りにするから、本当にごめんなさい。謝るなメル。ああ？メル、君は間違ってない。謝る必要なんかないよ。うん？おめえさんは来てくれねえのか？俺は鎖に繋がれている。その気になりゃ外れるだろう。幼い頃に植え付けられた恐怖心はそう簡単には。あんな子供と小心者の犬が戦いに出向いたってのに、おめえさんは高みの見物か。ま、無理にとは言わねえが、その鎖よりおめえさんの心の鎖を外した方が良さそうだな。なんだてめえは。僕はウィード。おじさんたち恥ずかしくないの？こんな子供に盗みをさせて。てめえもガキのくせによく言うぜ。バカかてめえは。やめろ。あ、なんだてめえは。誰に口を聞いてんだ。
俺はな、王宇の総大将の一の子分、ジーリー様だ。何？あのハッカカブトを倒した伝説の。俺に喧嘩を売るってことは、王宇の総大将に喧嘩を売るってことだぜ。驚いたか？まあそういうこった。悪いが、そいつは俺たちが王宇へ連れてくぜ。モグリだなてめえ。何？王宇には犬の楽園なんてね、今頃崩壊してるぜ。何？嘘つけ。なんでお前がそんなこと知ってやがる。風の噂じゃ今王宇は犬が人間を襲い、怒った人間たちが犬狩りをしてるらしいぜ。そんな。でたらめ言うんじゃねえ。でたらめ？てめえこそ王宇の名を出せばビビるとでも思ってんのか、この三下。とんだ食わせもんだぜこいつ。どうした三下、それだけはったりかましゃんよ。ちょっとやそっとのことじゃ引っ込みつかねえべよ。はったりじゃねえ。この子を見ろ、王宇の総大将銀の息子だぞ。何？そういや確かに似ている。だがここは上州だ、銀の権力なんざ通用しねえんだ。調子こきやがって、その下ひっくるめてやろ。おお、やるな坊主。メル、さっき俺の言う通り何でもやるって言ったよな。そのガキを噛み殺せ。どうした、早くやれ。やってやる。やめろメル。怖いからって目をつむっていたんじゃ何も解決できないよ。その鎖よりおめさんの心の鎖を外した方が良さそうだな。メル、てめえ。いいんだジビ、大丈夫だから手を出さないで。ウィード。メル、男はこんなことで牙を剥いちゃダメだ。誰事は聞くな。やれメル。メル、僕を噛み殺す勇気があるならどうしてこんな奴らから抜け出そうとしないの。聞くんじゃねえ。君が牙を剥く相手は誰でもない、君の中の弱い心だよ。君の本当の言葉を聞かせて、心の底からの君の言葉を。さあ勇気を出して、君の望む言葉を。さあ。チキショウ。必ず来ると思ってたぜ。メル、もうあなたの言いなりにはならない。なんだとこのクソガキ。ベレー、僕は負けない、あなただけには。てめえのように理屈をこねるガキが俺はデーキレーなんだよなあ。ウィード。てめえは引っ込んでない。また撃って。ウィード、土佐犬をビビらせたあの技でぶちのばせ。あの技、ジビ、何を言ってるのかわからないよ。おれ、これで終わりだ。そこだ。何者だてめえ。フック、おやっさん遅すぎるぜ。まったくフック、
忘れたとは言わせないぜ、ブルー。たとえてめえが忘れても、この俺は忘れられねえんだよ。兄貴の仇だ。てめえら何ボケっとしてんだ、やっちまえ。なんだてめえは。王の騎士隊長スミスだ。三下とは格が違いすぎる。くそ。甘いぞ小僧。どけどけ。逃がすもんか。今逃がしたらあいつらは場所を変えてまた同じことを繰り返すだけだ。ウィードの言う通りだ。逃がさねえ。ジビー、オス。ウィード、ありがとうよ。礼を言うぜ。ん？何のこと？俺に勇気をくれたんだよ。お前はどうしようもなく腐っていた俺の根性を奮い立たせてくれたんだ。あら、ネット、ブルー、助けてくれ。勝手に死ね、ボケ。あとお願い。助けてくれ。俺たちが悪かった。許しだけは助けてくれ。今まで散々殺しておいて自分が不利になったら命よいか。ふざけるなてめえ。ボスの命令なんだ。今までは全部ブルーの命令に従っただけなんだよ。どうする消えろ、2匹ともだ。俺の目の前から今すぐ消えろ。さもねえと今度は腹渡し削り出してやるぞ。すまねえフック、恩に切る。とっとと消えがれ。いるぞジビ、フック。はい。おう、こっちへ来い。正々堂々と勝負しろ。わめけわめけ、どんなにわめいてもこの金網は飛び越えられまい。どけウィード。兄貴の仇。てめえみたいなボンクラにこの金網は突き破れねえ。別れの前に一つだけいいことを教えてやる。昨日北アルプスのネロから伝令が来たぞ。ネロ？多分てめえらのことだと思うが、ネロが血眼になって探してる。まあせいぜいネロにいたぶってもらうといいぜ。じゃあアバよ。危ない。なんて跳躍力だ。野良犬か。自業自得だ。天罰が下ったんだ。また来たぞ。バカ野郎、そんな悪党を助けて何になる。やめろウィード。まだ生きてる、助けなきゃ。来るんじゃねえ。ウィード、ウィード、ブルーが助けた。ブルー、ブルー、なぜ僕を助けたの。なぜかな。こんな俺を命がけで救おうとする奴がいたとはな。もっと前にお前みたいな奴に会いたかった。ブルー、ブルー。あんな奴のために。俺たちとは器が違う。総大将とそっくりだ。ウィードには大将になる器が備わっている。
ありがとう、ウィード、スミスさん、GB。フック、メルのこと頼んだよ。ああ、ウィード、もし俺の力が必要な時はいつでも呼んでくれ。何千キロ離れていようと、お前のためなら喜んで駆けつけるぜ。うん、じゃあスミスさん、GB、行こう。ああ、また旅路の始まりか。じゃあ戻るか、メル。やだ、僕ウィードのようになりたい。ウィードのように強くなりたい。メル、フックさん、ごめんなさい。僕ウィードたちについていく。さようなら。みんな待ってよ。男たちの旅は今日も遥か険しい道、一歩一歩刻み込むように目指す約束の地。時にそれは報われなくて、まるで負け戦のよう、眠れぬ夜をあといくつ数えるだろう。友よ、一人うつむく夜は空を見上げ思い出してくれ。共に歌い共に歩いた道を照らす月を。まだ見ぬ父に心流行るウィードはスミス、GBらと別れ、双子峠への旅路を一人駆け抜ける。しかしようやく到着した犬たちの楽園双子峠において、ウィードを待ち受けていたものはあまりにも残酷な真実であった。次回、銀河伝説ウィード、双子峠の真実、改める銀河伝説のもとに。